にゃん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 どうもカンボジア人の猫ひろしです。今日はね、はい、ここでやるということは、はい、シューズレビューです。1000メートル、はい、1本ね、僕が新しいシューズを履いて、はい、やるというね、この YouTube の中では人気コーナー。おお、今日履くシューズは、はい、なんすか、こちらです。おお、にゃにゃー、お、来た来た来た、でございます。来たそう、もう小学生3人に1人が運動会で履いてて、はい、これを履く履かないでかなりの差が出ると言われてるね、うん、シューズでございますけど、でこれをね、うん、大人が履いて一体 1000m どのぐらいで走れるのか。大人が、ちなみにサイズ展開がね、確か 24.5 ぐらいまでなんですけど、うん、僕に足が24センチなんですね。履けまーす。履けるかよ。私の娘も履いてるので、親子で俊足です。でもね、これ笑ってますけど、オリンピック選手で俊足を履くのは、多分僕が初めてだと思うんですよね。歴史的。これだからいい、あの、なんていうんですか、いい僕が標準にななんていうの。これね、聞いて、聞いてない言葉が。やばいですね、45歳。僕がね、これ履くことでいい基準になると思うんで、お楽しみください。で、ね、僕が今日これ手にしてる俊足は、はい、軽量タイプの俊足なんですね。うん、でちなみに、まず重さ。重さ、はい。ちなみに、はい、まあ、厚底シューズ、ピンクのこれ。はいはい。はい、ベーパーフライが、うんうん、重さがですね。じゃやっぱ軽いね、15.1g。15.1 ね。で、こちら、うん、アルファね、僕が今勝負靴で履いてる、はい、アルファが結構重たいんですよね。あ、本当、ちょっと重たい。あ、でも 16.5 だ、やっぱ軽いね。おお、で実際にこちら俊足さん来ましたね。ちなみに足裏はこうなっております。すみません、バラバラは、そう、こういう感じになってます。かなり軽いです。ちょっと持ってもらってますか、吉田さん。あ、すみません、失礼します。軽い。あー、すごい軽い。あ、これ、お、綿毛のようにふわふわですね。47歳ですか。49歳になります。44歳と49歳でお送りします。はい、それでいきます。これでいきますよ。おお、これで見えないですね。これ見えない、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 見えない。今老眼かどっちか分からなかったんですけど、今。あ、でもやっぱ重たいね、こっちの方がやっぱ重たいわ。あ、ちょっと重たいですね。あれ、ちょっと待って、 185g でしょ。165だから 20g ぐらい重たいんだけど、うんうんうん、でもですよ、はいはい、でも普通のシューズからしたら軽いですからね。軽い。 185g なんですけど、うん、価格ですよ、はあ、でまあベーパーさんはね、はい、ナイキさんのこのベーパー君は、うん、まあ、約3万円です、定価、うん、そしてこちら俊足、うん、はあ、いくらだと思います？え？いくらだ？3000円です。安っ。税込みでリーズナブル3000円。はい、ゼロ1個違いますから。お、果たしてこれで走ってどのぐらいのタイムが出るか。はあ、まあ、僕大体ベーパーだと大体3分10ぐらいで走れるんですよ。うんうんうん。で今からつべこべ言わず、お、走ってみたいと思います。お、ご覧あれ、きたーにゃにゃ。はい、ということでですね、早速足を通してみたいと思います。はい、俊足を履いた猫。おでね、これね、見てください、これマジックなんです。これがいいじゃないですか、小学生っぽいでしょ。懐かしい。安定感だから、これね、どのぐらい、これでフルマラソンとか走れるのかな、ちなみに。お、あっ、軽足だ。あ、でも、なんか、ちょっと下滑るな。雨降ったからな。ちなみに見てください、テーピング。なんすか？おお。44歳。ボロボロです。いや、ボロボロ。ボロボロやん。ボロボロやね。さあ、あ、でも、フィット感いいね。あ、ちょ。どうすか？ああ、いい。お、軽快ですね。よし、行こうか。お、行きましょうか。行きます。はい。早っ。はい、じゃあ。あ、ほんと俊足だ。すごい。お、快調ですね。よー。はい、ここに走り、走り、頑張れ、頑張れ。
おせかめがいいよね。頑張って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 頑張れ頑張れ。あと少し。頑張れ頑張れ。あと少しだ。頑張れ頑張れ頑張れ。ひどいひどいひどい。暑い暑い暑い。頑張れ。頑張れ。頑張って頑張って。よし、カモン応援してる。頑張って頑張って頑張って。あと少し、あと少し、あと少しだ。あと少し頑張れ。あと少し。よっしゃー、ナイスランプ。今、はい、3分18。確か、あ、いつもよりはね、うん、ちょっと、うん、遅いかな。ちょっとタイムはいつもより遅いけど、うん、やっぱりさっきね見せたベーパーとかナイキの厚底で慣れてるから、うん、そのふかふか感とかないんですよ、うんうん、要はクッション性はないんだけど、はい、スパイクに近いね。スパイクに近い、滑らない、こうギュッギュッてね、こうしっかり地面を踏んで走るって感じ、うん、小学生にはいいのかもしれない。ほら小学生ってさ、だいたいこう校庭で走るじゃん、運動会とか、はいはいはい、短いからグリップ力もすごいあるし安定してる、うん、おただね、厚底みたいなああいうのを求める人には向いてないかもしれない。向いてないかもしれない。そう、でもまあ履きやすかったです。あのマジックも、ね、全然取れなかったし、お、うん、なんつうんだろうな、足できっちり、昔の中で薄底シューズみたいな感じかな。薄底シューズ、そう、一歩一歩ちゃんとね、こう足と地面のこの、うん、足裏でちゃんとこう地面を噛み締めて走るみたいな、はあ、そういう感覚の、あの丸いなんかあれですよね、そこね。雨降った後だったんですけど、うんうん、それで滑んなかったし、うん、きっちり自分の本当に足で走ってるっていう感覚ですかね、はい、小学生にはすごい向いてると思います。あのグリップ力もちゃんとしてるあるし、はい、安定してて、はい、自分の足で噛み締めて走れるから、はい、で滑らないし、運動会とかには最適だと思います。でね、やっぱりお値段ですよ。お値段なんといっても、お、3000円ですから。安いですね。ねえ、リーズナブル、ね、え、もしかしたらね、だから来年の箱根駅伝俊足履いてる人が出てきてもいいんじゃないですか。俊足ブームが、俊足ブームしますかね。で、俊足はいろんな展開なんですよ。これはね、うん、僕のやつは今回軽量タイプだったから、はいはい、要は校庭ってさ、こう左回りでしょ。おー、だから左回りに有利なこうシューズになってるんですよ。これは普通のタイプなんですけど、はいはい、そういうのとかいろんな実験してますね、うん、このね、俊足業界は本当に実験してるんで、うん、ぜひね、大人の人も足が小さい人とかいたら、まあ、はい、サイズ小学1年生から6年生ぐらいまでサイズ展開ありますんで、うん、でお値段もいいし、あとね、バラエティカラーリングもすごい豊富で、僕は今日はね、ちょっと黒、黒ですね、旅みたいな黒を、ね、選んだんですけども、はい、いろんなバリエーションがあるんで、カラーも、うん、こちらの方もね、うん、楽しめるので、はい、お子さんが履くんじゃなく、はい、大人が履いてもいいシューズだと
思います。以上、本日は俊足を履いた猫でした。にゃー、いいだもー。にゃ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 に